隣人の嫌がらせをきっかけに、夢だった新築住宅を購入した一致。これで平穏な生活が送れる、と思って新生活を送っていた。しかし一致は、その新築で意図せずある事件を起こしてしまうのだった。一致が起こした事件とは、どんなものだったのか。そして、それはなぜ起きたのだろうか。私が帰宅後、夫と浮気相手が床下収納に隠れた。知らずに冷蔵庫を設置すると、とんでもないことに。私は29歳。結婚して5年、3つ年上の夫がいる。子供はまだいないのだが、そろそろかななんて思ってたりする。昨年、念願だった新築一軒家を購入した。それまでは夫と一緒にマンションに住んでいた。結婚が決まった時に、夫が住んでいたマンションにそのまま私が引っ越しをした。それは、ここに住めばいいよ。ここ、会社近くてすごくいいんだよな。と言われたからだ。本当は夫と新居を探したかったのだが、夫が引っ越しする気がなさそうだったので、諦めたのだった。でも私は、正直このマンションが好きではなかった。確かに立地は良いし、新しく綺麗なのだが、隣人が厄介だったのだ。その隣人は若い新ママなのだが、私と顔を合わせるたびに嫌味を言ってくる。その隣人は、夫に対してはニコニコとして、愛想が良い。しかし私だけと顔を合わすと、あ、こんにちは。本当にでかい女。とか、でかすぎて可愛げがないわね。旦那さんがかわいそうだわ。などとすれ違う時に言ってくる。それも周囲に人がいても、聞こえないくらいの小声で、私は背が高く、よく言えばモデル体型。かっこいい、綺麗とは言われても、可愛いとは絶対に言われたことがない。実際にモデルの真似事のようなことをしたこともあるが、才能がなくやめた。その代わりというか、今は服をデザインする仕事をしている。そんな私だが、義両親はとても可愛がってくれ、義妹は私に懐いてくれている。夫に何度か、私でいいのか聞いたこともあったが、いいに決まってるだろう。俺は、一致だから好きなの。身長だとか見た目だとかは関係ないから。と言ってくれた。夫にも義両親、義妹にも恵まれて、それなりに幸せに暮らしてはいたのだが、毎日のように言われる嫌味が、だんだんとストレスになり、夫へ相談もした。しかし夫は、あの人がそんなこと言うかな。一致の気のせいじゃなくて？気のせいじゃないわよ。だって毎日よ。毎日。そっか。きっと、一致が綺麗だから嫉妬してるんだよ。気にしないのが一番。と、真剣に取り合ってくれなかった。私は隣人と顔を合わせることを避けようと、鉢合わせしないように、外出時は気をつけるようになった。その甲斐あってか、顔を合わせることはなくなったが、そのうちに隣人は騒音を立てるようになった。それも、私が一人でいる時ばかり。仕事中も大きな音を立ててくるので、一度部屋を訪ねることにしたのだ。すみません。音がうるさくて、もう少し静かにしてもらえませんか？嫌がらせですか？うるさくなんてしてませんけど？わけわかんないこと言うなら、管理会社に通報するけど？と、話にならなかった。できるだけ仕事は騒音が聞こえない方の部屋で済ませ、なんとか生活をしていたある日。その日は、義妹が家に遊びに来ていた。二人で映画を見ていたのだが、騒音が始まったのだ。何？この音。隣の人がね。いつもこんなうるさいの？明らかに国旗に向けて音出してるよね。壁とかも叩いてるし。そうなんだよね。一回話しに行ったんだけど、会話にならなくって。何それ？泣き寝入りはダメだよ。私、文句言ってくる。と言って、激怒した義妹は隣人宅へ。うるさいんですけど。誰？隣の住人の義妹ですけど。毎日こんな音立ててるんですか？何の嫌がらせです？義妹の勢いに少し圧倒された様子の隣人だったが、次に驚くことを言い出した。嫌がらせされてるのは私です。普段からこの人、騒音立てて迷惑を受けてるんです。なので、私はやり返しただけです。だって、あなたが来てからは知らないけど、それまでうるさかったんですよ。へえ、そうなんだ。お姉ちゃん、普段仕事してるから、うるさくなんてできないのにね。会議もしてるし、そんな中で騒音立てたら問題になるよね。仕事？そう、お姉ちゃんはフリーのデザイナーなの。だから、家で仕事してることが多いの。義妹がそう告げると、隣人はびっくりしたような表情でブツブツと言いながらドアを閉めてしまった。謝罪もないの？何あの人。怒る義妹をなだめながら部屋に戻る。その日は、それ以上騒音を立てることはなかった。これで少しは静かに過ごせる、と思ったが、その後も隣人の嫌がらせは続いた。一つ一つは地味なものだったが、重なるとやはり辛い。たまりかねた私は、夫へ引っ越しの相談をした。引っ越しか。でもこのマンションだと、職場近くて便利なんだよな。それはそうかもだけど、場所は検討するし。それに、お金もかかるじゃん。それは私が出すから。そう。
でもさ、保証料とかかかるし、もったいなくない？なら、いっそ新築買っちゃおうよ。頭金は出すから。一軒家？そうか、それもありかも。と、最初は引っ越しを渋っていた夫だったが、一軒家を購入することで話がついた。家を建てると、次に引っ越すのは難しくなるので、場所は慎重に調べた。その結果、義実家近くに良い土地を見つけ、そこに建てることになった。そして1年後、私たちは無事に引っ越しをすることができたのだ。隣人の言い分が意味不明すぎて、やばすぎ。無事に引っ越せてよかったね。夫もやばくない？一致のお金なら引っ越してもいいって。まあ、隣人と離れられたし、これで一致も平和に過ごせるだろう。一致、よかったね。これで平穏な生活が送れると思ったのだが、引っ越して間もなくから夫の様子がおかしくなった。まず、帰宅時間が遅くなった。最初は職場も遠くなったし仕方ないかな、と思っていたのだが、そのうちに日付が変わることも増えてきた。さらには、シャンプーの匂いをさせて帰宅することも。一度問い詰めると、会社にシャワー室ができて、そこを使ってるんだよ。と言われた。浮気も疑ったが、よく聞く生活費を出さなくなる、なんてことはなく、他に変わった様子はなかった。そのため、それ以上は追求することはしなかった。ある日私は買い物中に、以前のマンションの住人と会った。その人は噂が大好きで、顔を合わせると長時間いろいろな話を聞かされるのだ。マンションに住んでいた時は、時間を取られるのが嫌で避けていたのだが、久しぶりで油断してしまった。しかし今日の話は、私にも興味深いものだった。その話の内容が気になりながらも、帰宅して買ってきた食材を片付けようと冷蔵庫を開け、違和感に気づく。冷蔵庫は真っ暗で、若干の異臭が。そして、冷凍庫はびしゃびしゃになっていた。どうやら、冷蔵庫が壊れたようだ。やっぱり引っ越す時に、買い替えればよかったかな。なんて思いながらも、すぐに夫へ連絡をした。今までは仕事中でも必ず折り返しの連絡があったが、今日はなかなか連絡が来ない。そして、夫と連絡がつかないまま、夜になってしまった。そのまま夫は夜遅くに帰宅した。ただいま。お帰りなさい。ねえ、今日連絡したんだけど。ごめん、気づかなかったよ。何かあったの？何もないよ。一致こそ、どうしたの？なんか怪しいな。冷蔵庫が壊れたみたいなのよ。なんだ、そんなことか、一致の好きにしていいよ。直すなり、買うなりさ。帰宅した夫に連絡がつかなかったことを聞くと、焦ったような態度を見せた。そして、冷蔵庫のことを聞くと好きにしていい、と言って寝室へ行ってしまった。まあ、そう言うなら好きにしようと思った私は、早速翌日に冷蔵庫を選びに家電量販店に行った。幸い、気に入ったものの在庫があったので、購入することにした。ただ、新しいものが搬送される日と古いものの引き取りが別業者らしく、1日のズレが出てしまうそうだ。あいにく、引き取りの日は外せない仕事があったため、夫に相談することにした。もしもし、冷蔵庫決めたんだけど、引き取りが搬送の次の日なのよ。引き取り日、私仕事の打ち合わせがあって、家にいてもらいたいんだけど、大丈夫かしら？大丈夫だよ。ちょうど休みの日だし。夫が引き受けてくれたので、無事に日取りも決まって、あとは納品を待つだけになった。そして搬送日、私は出かけていたのだが、待ちに待った搬送時間になり、帰宅。冷蔵庫を設置し、古い冷蔵庫をどうするか、となった。私は床下収納の上を指定した。家には、床下収納兼床下点検口があったのだが、普段は使っていなかった。それに、古い冷蔵庫もどうせ翌日には引き取ってもらえる。ならば負債でも構わないと考えたからだ。そのままウキウキと買い物に出かけ、たくさんの食品を購入して帰宅した。新しい冷蔵庫に買ってきたものをしまっていると、どこからか声が聞こえる気がする。でも、今家には私しかいない。気のせいだろうと思い、そのままリビングを後にした。その日、夜遅くになっても夫が帰宅しない。最近の私は、夫の帰宅が遅いことに慣れてしまい、少し遅いくらいなら気にならなくなっていた。しかし、明日は引き取り日。ちゃんと帰ってくるといいんだけど、と、明日の心配をしながらお風呂に入り、何か飲もうとキッチンへやってくると、どこからか物音がする。近づいてみると、古い冷蔵庫の元、床下収納から聞こえてくる。誰かいるの？と声をかけると、どんどん、と大きな音に変わった。私は怖くなり、悩んだ末に義実家へ電話をした。すぐに義両親と義妹が来てくれたので、こんな遅い時間にすみません。床下に、誰かいるようなんです。と説明。そして、4人で音のする方へ向かい、おい、誰かいるのか？義父が声をかけると、どんどんと床を叩く音。確かに、誰かいるようだね。 4人で冷蔵庫をどかし、それぞれ武器になりそうなものを手にして、扉を開けた。
するとそこには、夫と以前住んでいたマンションの隣人の姿が、驚きつつも、こんなところで何をしているのと二人に尋ねる。すると、お前が嘘ついたんだろう。今日が引き取り日って言うから、家にいただけだ。そうよ、あんたが家にいないって言っていたから、ただ二人で家でお茶してただけなのに、私たちは騙されたの。こんなところにも閉じ込めて、訴えてやるわ。はぁ、今日は搬送日よ。それに、まさか床下にいるなんて思わないでしょう？お茶してただけの人たちが、なんで床下収納にいるわけ？と尋ねると、二人とも言葉に詰まり黙ってしまった。そこで私は二人に、大丈夫よ、あなたたちのことは、みんな知ってるから、と告げた。俺たちのことって？何を知ってるって言うんだよ。前に住んでたマンションの人に聞いたのよ。あなた、前からこの人とできてたのよね？で、隣の部屋に入り浸ってた。だから、引っ越しも渋ったのね。でも一軒家が手に入るならって思って引っ越したんでしょ。引っ越してからもこの人との関係は切れなくて、毎日この人の家に寄ってたから帰りが遅くなったのよね。まさか、この家に呼び込むとは思っていなかったけど。何言ってるんだよ。誰が言ったのか知らないけど、そんなわけないだろう。今日だって、お前がいないって言うからわざわざ手伝いに来てくれただけなのに、失礼なこと言うな。俺たちを騙して、何が楽しいんだよ。夫は認めないだけでなく、あくまでも私が二人を騙したということにしたいようだ。すると義妹が呆れたように。あのさ、お兄ちゃん。一輝さんは嘘ついていないよ。お兄ちゃんが勝手に家にいてほしい日を勘違いしただけ。だってあの日、一輝さんと一緒に私もいたし、お父さんとお母さんも、ね。と伝えた。そこで初めて夫は、義両親もいることに気づいたようで、私の後ろを見て青ざめた。後ろには、夫と隣人へ冷たい視線を向ける義両親の姿。違うんだよ。父さん、母さん。一致もちゃんと説明してくれよ。と、どうにか弁解しようとする夫だったが、私は構わず、今後のことは、弁護士に依頼しますので、詳細はまた後日連絡しますね。と告げ、うなだれる二人を家から追い出した。その後、私は夫と離婚が成立した。夫はごねていたが、義両親からも怒られ、離婚に同意。そして財産分与はなし、家は私名義、慰謝料は支払う条件での離婚成立になった。冷蔵庫が壊れた日、私がマンションの住人から聞いたのは、夫が元隣人宅に出入りしているということだけでなく、私らが引っ越す前から夫と隣人はそういう関係だ、ということだった。最初は信じられなかったが、住人の話はとても具体的でただの噂話とは思えなかった。確かにそう考えると、マンションに住んでいた頃の隣人の態度も納得ができる。納得はできても、理解はできないが、悩んでいる私に、住人は夫が出入りしている写真を見せてくれた。何かの時に、証拠として使いなさい、と。そしてその日、夫と連絡が取れず、疑惑が深まった。冷蔵庫を購入する日は、偶然義妹から連絡があり、家電量販店に行くことを告げると、私も行きたい。一緒に行ってもいい？と言ってくれた。一人で選ぶのも不安だったので、もちろん、と答えたところ、義実家総出で来てくれたのだ。そして無事に冷蔵庫を購入し、みんなで昼食を食べていた時に、私の様子がおかしいと気づいたのか。ねえ、姉ちゃん、どうかした？と義妹が心配そうに言ってきた。なんでもないよ、大丈夫。と答えたが、三人とも心配そうに私を見つめる。お兄ちゃんと何かあった？もしそうなら、何でも言ってね。私たちは、お姉ちゃんの味方だからね。隣で義両親もうなずく。その顔を見て嬉しくなったのと同時に、無性に悲しくなってきて、自然と涙が出てしまった。そして住人から聞いたことを話し、もらった写真を見せた。義母は私の肩を抱いて、背中をさすってくれ、義妹と義父は憤ってくれた。あいつは一体、何を考えてるんだ？信じらんない。痛い目見せてやらないと気が済まないんだけど。という二人をなだめて、これからのことはどうするか相談しよう、ということでその場を収めた。そして、夫の周囲を探ってみることになり、調べ始まった矢先にあの事件が起きたのだ。離婚後、色々と二人の関係を知ることができた。あの搬送の日、家では夫と隣人が浮気していた。夫と隣人は、私との結婚前から非常に深い関係で、私への嫌がらせはやはり、嫉妬から来ていたものだった。夫もその理由を知っていたが、俺をめぐって、女二人が争ってる。俺って、すごい男なんだな。と盛大な勘違いをしていて、私の相談に真剣に向き合うことをしなかった。引っ越し後も、夫は隣人との関係を捨てられず、通勤時間が伸びたことを理由に、連日マンションに入り浸っていた。隣人は隣人で、夫との結婚を夢見ていたらしい。夫が自分と再婚すれば、新築も自分のもの、と思い、いいじゃん、家見せてよ。ねえ、新居に行きたい。と、以前から言っていたそうだ。
夫は、引き取り日と搬送日を勘違いし、搬送日に私がいないと勘違いしたらしい。だから搬送日、家に隣人を呼ぶことにしたのだ。そして搬送時間になると、私が帰宅してきた。慌てた二人は靴と荷物を隠し、自分たちは床下収納に隠れた。そこまで広くはないが、夫と小柄な隣人なら十分隠れられる広さがあった。そして何も知らない私が、引き取り予定の冷蔵庫を床下収納の扉の上に置くよう業者に指示してしまった。こうして私は、意図せずして二人を閉じ込めてしまったのだ。慌てた二人、使っていなかった収納なので、飲み物も食べ物もなく、狭くて身動きも自由に取れない。隣人の携帯も運悪く充電切れで、助けが呼べない。そのうちにトイレにも行きたくなり、浮気が私にバレたくないとも思えなくなり、大声を出したらしい。そして無事に発見されたが、その代償は大きかった。隣人は前夫との離婚時に、養育費目当てに親権を取ったようなものだった。育児に積極的だったわけではないので、離婚後は育児をせずに遊び回っていた。夫と付き合い始めたのは、夫が大手企業に勤務していると知ったからだった。毎日夫の出勤時間に合わせて部屋を出て、偶然を装って挨拶をし、自分を意識させていったそうだ。まんまとその手にかかった夫は、隣人との付き合いを始めた。私との結婚を決め、一度は別れも覚悟したようだが、仕事もできて、見た目も良い女は可愛げないわよ。そのうちあなたを裏切ったり、見下し始めるわ。私はそんなこと絶対にしないし、私と別れたらあなたが後悔するわよ。と言われているうちに、夫もそうなのかも、と思うようになり、ずるずると関係を続けていたそうだ。その日も隣人は、子供を家に置いて我が家に来ていた。子供は小児で、隣人曰く、ご飯も自分で食べるし、眠ければ寝る。一人でも大丈夫なのよ。とのこと。それを聞いたとき、大丈夫なわけあるか、と思った。自分でできると言ってもまだ小学生、しかも低学年。日が落ちてどんどん外が暗くなっていく中、一人で親がいないなんて、さぞ不安だっただろうに。それを日常的に行っていたことが前夫にバレ、親権は前夫に渡ることになった。一度私のところに謝罪に来てくれたが、真面目そうなとても優しそうな人だった。子供も笑顔だったので、よかったな、と思った。そして私も、子供を置いて遊んでいる隣人に、何の疑問も持たないような夫に、心底がっかりした。こんな人との子供がいなかったことが救いだ、とも。そして隣人は、私への慰謝料と前夫へ養育費を支払うことになり、その支払いに追われているらしい。夫も、外回りだと嘘をついて就業時間に浮気をしていたようで、その嘘が会社にバレてしまった。それがあちこちで噂になり、居心地悪くなった夫は自己退職した。離婚直後に夫と隣人は結婚したそうだが、退職により夫の収入は激減。そこに規定車両や養育費の支払いも重なり、生活もままならなくなったそうだ。お互いに罵り合って生活をしているらしい。一度だけ、夫が義実家に助けを求める連絡をしてきたそうだが、もちろん義実家は拒否。義実家の3人は、夫と隣人とは関係を絶ったそうだ。今も私は、義実家との交流を続けている。離婚後も変わらず、私を慕ってくれる義妹と、娘のように可愛がってくれる義両親。夫との関係はなくなったが、私と義実家を引き合わせてくれたことだけは今も夫に感謝している。私は今、広い家で好きな仕事をしながら、のんびりと暮らしている。一致、お疲れだったな。前のマンションの隣人がまさか夫の浮気相手だったとはな。そして、その証拠をくれる住人も怖い。何かの時に使いなさいって、仕事早すぎでしょ。探偵顔負けだな住人、グッジョブ。なあ、子供を置いて遊び歩くような親はダメだ。一番の被害者は隣人の子供かもな。親権が隣人の元夫側に移って、本当に良かったよ。本当にね。一致も、その子も幸せにね。みんなで一致たちの幸せを祈ってるぜ。一致のお金があったからこそ購入できた一軒家。そんな家に前住んでたマンションの隣人を連れ込んだ夫。見つかって困るようなことなら最初からしなければいいのに。と思った人もいるだろう。それに隠れる場所がないから床下収納に隠れる、なんて思い切ったことをしたものだ。閉じ込められてた二人はその日に出られたけど、もし誰も気づかなかったら一体どうなっていたのか。上に置かれたものが寄せられないものだったら？そう考えると、いかなる理由でも床下収納に入るのは非常に危険だと思い知らされたのではないでしょうか。その前に、そんな場所に隠れるような状況には普通はならないですが、スレミンたちも言ってましたが、隣人の子供が父親と暮らせることになったことだけが救いですね。だって、子供に罪はないから、今回の一致のお話を聞いて、色々な感想を持ってくれたら嬉しいです。では、今回はこの辺で。最後まで視聴していただいて、ありがとうございます。今後も絶対に楽しませることを約束するので、チャンネル登録よろしくお願いします。
コメントもじゃんじゃんお待ちしておりますので、お気軽にどうぞ。